3年で500万貯めた会社員の日常。どうもあまりです。仕事が終わって8時に帰宅。早速、一人分の晩ご飯作っていきます。今日作るのは、豚肉の中華風卵とじ。ウスターと鶏ガラ、砂糖と醤油をベースに作ったソースをもとに、片栗粉をまぶした豚肉と絡めていく。肉の量が多いのは、次の日のお弁当にするから。お昼の時間が仕事で一番の楽しみです。最後に長ネギと一緒に卵で溶けたら完成。詳しいレシピは概要欄に。ぜひ作ってみて